デンドロキラムエンゼリーデンドローカイロムエンゼイリーは卵化植物の一つ。細い葉を持ち、水上の花をつける。緑から白が多い。この属の花では珍しく赤っぽい花をつける。常緑性の着生植物。ニセリン系は細長くて、長さ約2センチメートル、密集して生じる。葉はニセリン系の先端に1枚だけあり、細長くて、 長さ20から30センチメートル厚みがあって硬く、先端は尖っていて触れると痛いほど。花形は長さ20センチメートルほどになり、先端は次第に斜めに垂れる。先端近くに多数の花を水上につけ、花は2列がら線上に配置。個々の花は半ば開いて、計1.5センチメートル程度。黄緑色から暗赤色まで様々。開花期は冬。 フィリピン原産、低地の熱帯タウリンに生え、高温多湿な環境で樹幹に着生する。葉蘭として栽培される。本属のものは、花は小さいながら、香りが良いものが多いが、その点、本種は香りがない。他方で、多くの種が白から緑と地味なのに対し、本種は赤みを帯びてよく目を引く。栽培は容易である。 感想にも強く、大株に仕立てると見応えがある。以下、主として、斉藤 P98 大場、P142 岡田、P146 大場、P142、ありがとうございます。